動画をご覧くださり、誠にありがとうございます。ナレーターの柚月ゆかりです。よろしくお願いします。同じく、ナレーター兼、ひよこ鑑定士の資格を取りたいつくよみあいです。よろしくね。今回は、モンストルムという鬼ごっこをご紹介したいと思います。スチームで1780円で販売されていますが、どうやら、Xbox、PS4、Switch でも販売するみたいです。そして、続編として、モンストルムにも、来年販売予定になります。モンストルムは、いろいろできて面白かったよね。にでも、良いバグを用意してくれると、個人的には嬉しいかな。にでは、ああ言ったバグは、すぐに修正されると思います。というのも、には、DVD みたいな4対1の PVP になるみたいだからです。まだどうなるかはわかりませんが、モンスターになって暴れることができるみたいです。なるほど。個人的には、1と同じで AI が操るモンスターで、ステージが複数あるようにしたのをやりたかったかな。PVP だと、バグはまずいもんね。空中浮遊されたら、幽霊さんしか対処できないもんね。まあ発売日が近づいたら、情報が増えると思いますので、それまで見守りましょう。スイッチ版とかやってみたいですね。バグとか取り除かれているのかが気になります。これからゲーム内容をご紹介しますので、もし PS4 などでプレイされる人がいましたら、参考にしてみてください。バグが残ってるかの検証もお願いしたいね。さて、前置きは、この辺にして、モンストルムのご紹介をしていきたいと思います。まずは、鬼さんのご紹介になります。巨体で迫ってきた鬼さんは、ブルートと言います。足が速く、扉にタックルをして、一瞬で破壊してくる鬼になります。速度がありますが、曲がり方が苦手ですので、曲がったり階段などを利用すれば楽に巻くことができます。発見されるたびに足が速くなると噂されてるけど、特にそんなことはないかな。何回か発見されてから、真後ろに近づかせて逃げたけど、曲がり角のたびに引き離せたし。初心者なら、最初の鬼としてはおすすめだよ。迫力ありますので怖いかもしれませんが、走ってれば追いつかれませんので、人によっては一番楽かもしれませんね。自分は誘導しやすいので、検証が楽ということもあり、一番好きな鬼さんになります。特殊能力もなく、単純に足が速いという以外、特徴はありません。どの鬼さんが捕まれば終わりですので、力とか関係ありませんから。これが、もし、ブルートは1回だけ、他は、2回大丈夫とかならパワータイプという特徴がついたと思いますが、仕方ないですよね。犬のようにまつわりついてきたのは、ハンターという種族名の私のペットです。名前は透明さんになります。卵を産むので、爬虫類になります。少し珍しい品種ですが可愛いんですよね。お散歩も特殊でこちらから押さないといけないのが難点でしょうか。普段は2足歩行で、興奮したら4足になる珍しい爬虫類だね。エリマキトカゲの逆バージョンってところかな。特徴として、普段は姿を現さずに、卵を通路に産みつけてそこから生まれたり、ダクトから飛び出てくるトリッキーな鬼さんになります。飛び出した後しばらく動かないので、その間に逃げれば楽に逃げることができます。足も遅く、すぐに引き離すことができるので、そこまで脅威ではありませんが、こちらを見失った後にしばらくすると、ダクトなどに登ったり、海に帰ったりして姿を消します。姿を消した後、音を立てたりすると近くのダクトなどから飛び出てきますので、距離を引き離すことは難しい鬼さんになります。ただ、この鬼さんだけ弱点があり、火にかけると無力になります。火をつけるには、ガソリンとライターが必要ですが、揃えてしまえば脱出するなら、一番楽な鬼さんになります。火で撃退するとしばらく出現しませんので、その間にアイテムを探索できます。ハンターなら、3箇所の脱出アイテムを楽に集めることができると思いますので、慣れる意味で最初に狙うのもいいかもしれませんね。船底にある倉庫は、卵を産みつけているところが何個もあるから気をつける必要はあるよ。でも、やっぱり出てきた後、しばらく硬直するから逃げやすいかな。あとは、透明さんも特殊能力があります。
それは、透明さんを特定の場所で押すと空中浮遊させられることです。場所によっては落下死するため危険でもあります。通常では、行けない場所に行くこともできますので、試行錯誤して試すのも面白いかもしれませんね。まとめると、どこでも飛び出してくるけど、硬直があり、足も、遅く火に弱い鬼さんによります。最後に、フィエンドという鬼さんになります。この鬼さんだけ、厄介な能力と思考を持っています。足の速度は、他の鬼さんと比べて遅いですが、2つの特殊能力でカバーしています。1つ目は遠距離攻撃。しばらく視認すると、画面にもやがかかり、一定まで行くと攻撃を食らいます。これを3回食らうと死にます。ただし、遠いと食らわずに、もやが途中で止まります。一定距離まで来ると攻撃を食らうので、遠距離というより中距離攻撃みたいな感じになるのかな。対策は簡単で、部屋に入ったり、曲がり角に行ったりと視認されなければ大丈夫だよ。逃げてる途中に攻撃を食らっても、幽霊さんは足が遅いので、そのまま逃げ続ければ難なく逃げれるよ。二つ目は、扉を閉める能力になります。こちらは厄介な能力で、部屋に逃げ込もうとしたり、外に出ようとした時に使用されると、袋コーチになって、そのまま捕まったりします。対策としては、通路で出会わないことですね。近くに来たと感じたら、あらかじめ部屋に入ったり、外に出たりすれば大丈夫です。フィンドは、思考も特殊で近道する行動をとるので、行動が読めないんですよね。気づいたら、近くにいた感じで驚くことがあります。ただ、近くに来ると電灯が点滅するので、それで確認したり、懐中電灯があればそれも点滅しますので、近くにいることは気づきやすいです。一番厄介な鬼さんだね。この鬼さんだけかくれんぼする相手になるかな。扉を開けてくるけど一旦立ち止まるし、鍵がかけられるところだと開けてはくるけど、鍵開けと扉を開くので2回動作が必要だから隠れやすいよ。追われてる状態だと扉を破壊してくることもありますから注意は必要です。足が遅いし思考も独特なので、こちらに来るまで時間がかかる感じがします。探索時間が思いのほか長くできる鬼さんですね。まとめると、足が遅いけど中距離攻撃されるので視認されないことと、発見される前に部屋に入るか外に出るかすることになります。お次は脱出手段のご紹介です。ボート、ヘリコプター、潜水艇、この3つになります。それぞれアイテムがありますので、船を探索して集めましょう。まずはボートからやっていきます。ボートの必要アイテムは、ダクトテープ、空気入れ、チェーンになります。ダクトテープは、2つあることもあり、1つだけで十分ですが、監視カメラに使用すれば警報を止めることができるので、厄介な場所にあるところは先に止めておくのもいいかもしれません。手順として、ダクトテープを使用してから、空気入れでボートを膨らませます。チェーンを入れてクレーンを操作して、ボートとつなげます。再びクレーンを操作して、ボートを下に下ろします。これで脱出準備は整いました。階段で降りてもいいのですが、ちょっとしたテクニックとして、こうやって下に飛び降りると時間短縮になります。ただ、扉の上にうまく着地しないと死にますので注意してください。ボートの脱出は、開閉ゲートみたいなところからの脱出になります。一番簡単な脱出方法になりますね。このまま、次の脱出方法のヘリコプターに行きましょう。ヘリコプターに必要なアイテムは、鍵、チェーンカッター、ガソリン2個になります。鍵は見つけにくいので、本の隙間など注意深く探索しましょう。チェーンカッターで、ヘリコプターのチェーンを4つ切ります。そして、倉庫のチェーンにも、同じように切って開けましょう。4つの倉庫から、ランダムで補給装置がありますので、これを、ヘリコプターの近くに持っていけば、自動でセットしてくれます。セット完了したら、ガソリンを2個入れます。その後、忘れずに、ホースを補給装置につなげます。そして、レバーを引けば燃料を補給されていきますので、この間に補給装置を守ります。ボートでは壊されるものがないのですが、ヘリコプターと潜水艇では壊されるのであるので、守る必要があるのです。ヘリコプターでは補給装置ですので、守るために、このように蒸気を操作して鬼さんを防ぎます。これは3段同じですので、特に説明する必要はありませんね。テクニックとして、
鬼さんを遠くにやってからレバーを引くと時間を稼ぐことができます。あまり意味はありませんがね。あとは逃げ続けるのも面白いかもしれません。ただし鬼さんは補給装置を最優先で狙うので視認させ続ける必要があります。燃料補給が完了したらヘリコプターに乗り込むだけで脱出できます。最後に潜水艇ですね。潜水艇の必要アイテムはヘッドライト、溶接機、潜水艇電池、バッテリーが必要になります。それぞれ修理してからバッテリーを入れて起動すると隣の装置にあるボタンが青く点灯しますので、そのボタンを押すと扉が閉まって時間までこの装置を防衛します。防衛後に赤く点灯してるボタンが青くなりますので、それを押してから潜水艇に乗り込めばクリアになります。ここの防衛はブルートとフィンドは扉を壊してくるので、カートを動かして扉を塞ぎます。動きを見て扉を防衛しましょう。少し難しいので結構失敗しちゃいます。鬼さんは結構まっすぐ装置を壊しに行きますので、潜水艇脱出が一番難しいです。ただしハンターだけは難易度がイージーになります。火で焼いてもいいですし、3箇所あるダクトから来るのですが、ホコリや振動がありどこから来るか分かりやすく、カートでの防衛も楽です。潜水艇の装置やヘリコプターの補給装置を壊されてもボートは壊されませんので罪はありません。まず最初はボート脱出を目指して頑張ってみてください。最後に致命的なバグやちょっとしたテクニックをご紹介したいと思います。まずはボートに乗っても脱出できないバグになります。どうして脱出できないか分かりません。きちんとダクトテープ、空気入れ、チェーンをしてクレーンでボートを下ろしたのですが、ボートに乗っても脱出できないんですよね。脱出できないバグになりますので皆様も気をつけてください。みんなは騙されずに甲板の柵にある開閉ゲートをクリックして脱出してね。そして同じくヘリコプターに乗っても脱出できないバグもあります。どうして脱出できないか分かりません。きちんと鍵を開けてカッターでチェーンを切って補給装置をセットしてガソリンを入れて補給が完了した後は乗り込むだけなんですが、ヘリコプターに乗っても脱出できないんですよね。脱出できないバグになりますので皆様も気をつけてください。みんなは普通にヘリコプターのドアをクリックして脱出してね。バージョンアップで潜水艇の上に乗れなくなったので潜水艇ではハンターの面白い検証をしました。まずは潜水艇部屋に入れてからスイッチを入れます。鬼さんは普通は部屋の外やダクトから来ますが、この場合中に居続けます。扉も閉まって何にもできなくなりますが、ハンターは火で追い払うことができますので燃やします。するとハンターは逃げます。潜水艇が動いているのでダクトから出てくると思いきや外の通路から出てきます。ドアを開けてくるのかラジオを鳴らしましたが、どうやらこのドアはハンターには開けられないみたいです。装置が壊されてたら詰むことになるけどね。ハンターも装置を壊しますが、こちらを優先してくる気がします。気のせいかもしれないのでしっかり防衛しましょう。ブルートにもやってみましたが、ドアを簡単に壊しますので特にやる意味はありませんね。蒸気が出てきてうざいと思いますが、切る方法は横にあるバルブをひねれば止まりますが、いちいち面倒ですよね。一括で止めることができますので、そのご紹介になります。場所は、ボートがあるところの真下にあります。バッテリーが必要なので、持っていきましょう。そして、電気を入れたら、船内電話がありますので、対応した番号にかけたら、電話が鳴ります。つまり、これは、鬼さんの誘導に使えるのです。本来ですが、蒸気の総括バルブがある部屋は、2番の番号部屋になりますが、ドアが壊れていては入れません。鬼さんを誘導して壊してもらいます。どこでもいいので2番に電話をします。電話をかけ続けると2番が壊れます。鬼さんが電話を壊した証なので、鬼さんが立ち去った後2番部屋に行ってバルブを閉めましょう。そうすれば船内の蒸気は全て止まります。あとはヘリコプターのところで補給装置を利用した鬼さんの閉じ込めになります。こちらは空中に消えるハンターには通用しませんが、ブルートとフィンドに有効になります。アイテムは補給装置を取り出すためにチェーンカッターが必要です。あとは動画のように蒸気と補給装置にハサミが閉じ込めることができます。
ヘリコプターでの脱出はできなくなりますが、ゆっくり探索することができます。いたずらし放題だね。この他にも、コンテナの中に閉じ込めることもできます。こちらもハンター以外で可能で、補給装置が必要になります。普段寝られている人は、この状態にして、消化器だけで上がるとストレス解消になると思います。一応、ハンターも一時的に閉じ込めることはできるよ。そうそう、致命的バグを思い出しました。船底にあるコンテナなんですが、ここで、下に穴が開いていて、上は塞がっているコンテナのところで、下を向いて標準を調整すると、中央の丸が変化します。変化したところで、スペースバーを押すと、コンテナをすり抜けて登ります。前側と後ろ側で分かれていて、一応脱出できる側がありますが、こちら側は脱出できない側なので罪ですね。まあ、来る必要がありませんので、必要ないものでもあります。一応、いそう。コンテナのところの手すり向こうに入れれば脱出することができる可能性はあるよ。あとは、鬼さんを落とすこともできます。まあ、特に、意味は、ありませんがやってみると、面白いです。ラジオかキッチンタイマーが必要ですし、ボートを修理する必要がありますので、少し手間暇はかかります。あとは、ヘリコプターのところにあるコンテナの上にも乗れます。椅子が3、4個必要ですが、コンテナの上に乗れば、特殊なところに行くこともできます。動画のように、フェンスの上を通りながら、コンテナでは、橋をまっすぐ進みます。ある程度空中を進んだら、少し左にずれて落ちます。この時に、右に方向キーを入れて落ちれば死なずに、外側の縁に降りれます。このまま縁に沿っていくと、後ろ側に下が見えるところにたどり着くので、ここを降りれば、甲板と船底の間に入ることができます。鬼さんがハンターなので、見ることができませんが、ブルートやフィンドなら、ここからどこにいるか見えるので、じっくり観察することができます。出る場合は、少し気をつけなければ見えない壁に挟まれて、身動きが取れなくなったり、奈落に落ちますので、注意が必要です。また、選手にも行くことができますが、途中で見えない壁があってたどり着くことはできません。この見えない壁は少し高いので、このバージョンだと行くことができなくなりました。この他にも、結構面白いのがありますので、ぜひ探してみてください。アンチも結構あり、ヘリの下や、船底の階段の下、フェンスにも乗れたりする場所がありますので、アンチも探してみると面白いです。さて、いかがでしたでしょうか。モンストルムの魅力をお伝えできたなら幸いです。もし何かやってほしいとか、攻略方法が知りたい方は、コメントで伝えてもらえれば、それをやりたいと思いますが、なければ、モンストルムの動画は終了です。それではご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。見てくれてありがとう。またね。